Lake Sewer Report, Bemassa Channel. が好きなやつ、だいたいヤンキー、よろしくお願いします。はい、今日なんですけど、今こういう時期でしょ。まあ、YouTuber の人もね、ロケするとかでいろいろね、場所を選んだりとか、まあ、困る人たちが多いんじゃないかなっていう中で、我々もそのうちです。で、まあ、ちょっとね、いろいろ探していくうちに、今日ね、ちょっとね、面白い場所見つけたんですよ。まあ、なかなか普通、こういうところ来れないんじゃないかなと思って。まあ、そんなんで回してます。ということで、そんなロケです、今日。特に、ないんですけど、景色をね、見てもらえるかなと思って今日来た場所っていうのが、これどうぞ、これ見てください。ね、分かったでしょ。これなかなか来れないと思うんですよ。でね、ちょっと今ここの管理してる人に聞いたら、そこまで行けるってことなんで、これちょっとせっかくなんで行ってみるべ。大丈夫、押すなって言わない限り押さないから。氷だね。まあ、大体こういうとこ来たらやることってあれですよ。すごいでしょこれ。なかなかちょっと初めて、こんな、ちょっとこれちょっと動きは揺れるんで、そんな遠く行かなくてもいい。こっち来い。でも、もういいよ、俺よりなんならもっと行ってくれって構わないよ。いや大丈夫だって、落とすって落とすって、今日はあったかいんだから。今来てる場所が諏訪湖、長野県の諏訪湖湖畔です。なんかね、昨日まで寒かったんですけど、結構ね、雪降ったりしてたんですけど、御神渡りっていうのがね、諏訪湖にはできるらしいんですよ。神様が渡る道で氷がね、こう重なり合ってね、それが端から端までできるみたいなんですけど、結構ね、あったかいんですよね、なんだかんだで。だからね、氷は溶けちゃって、今、まあ、それを見に来たわけではないんですけど、たまたまね、ちょっと違う目的で来たものがちょっと中止になっちゃったんで、って言ったら、なんかこの場所で来ていいっていう風に聞かれたんで、今来たとこなんですよ。ちょっとね、舌が揺れるんで、
足すくわれますわね。このボートで、このボートパグってっていいかな。やらないですけど。せっかくなんでちょっと一面をちょっとこう見てください。照らして。まあそういうことですよ。ここだとね、結構ソーシャルディスタンスとかもできるし、人いないんで、で今ねちょっとなんなら足湯もあるみたいな。本当足湯つかりに来たんですけどね、ネタバラシしちゃう。もうダメだっつって言われちゃったんで。ダメだそうです。もう掃除始めちゃってね。それで掃除してるところでおじさんに聞いたら、いいよって言われたんで許可もらって今撮影してます。だから結構見れない絵図でしょ。ということで、まあそんなネタですけど、また次回の動画も見てください。まあチャンネル登録が非常に美味しいので、見ていただいている方だけでもありがたいんですが、チャンネル登録をぜひお願いいたします。ということで、またオスナっつって言ってくれりゃいいから。オスナっつって押してあげるから。いいよ、絶対やっちゃう。挨拶しよう。こっから上ね。でも頭は上は枠作って。はい、こんにちは。カンフー映画好きなやつ。